おはようございます。ナスケです。ということで今日はですね、僕のですね母校にね、前も講演会にこの時期ぐらいに行ってたんですけど、今日は野球部のね栄養指導みたいな形で呼んでいただくことができて、まあ、これからねちょっと栄養指導に行ってきます。いろいろありがたいお話なんですけど、やっぱり僕はね今日ねどういうことを伝えたいかっていうと、最終的には全力でやらなくていいよっていう、そう 100% でやらなくていいけど 60% のことやれば、継続すれば絶対ついてくるから、まあ、そういう思いも込めてね、今日もねこの動画を作りたいと思います。今くじけてるそこのあなた、僕を見て、僕みたいな人間もいるから絶対ボディメイクは続けられるってことで、ちょっとねこれから出かけていきます。よいしょ。もうさ、髪の毛がさやばくない？こんなもう前切ったばっかりなのにさ、もうすぐこんな伸びちゃってね、さすがにねこの格好じゃいけないから準備しなきゃいけないけど、家だけ飲んでいきます。はい、バナナも食べていきます。今日の伝えたいことは全力でやらないということ。うん、何を伝えに行くんだって感じで、僕も一応ねこうやって資料は作りました。野球部卒業してこのぐらいで体変わりましたよって、体変わりましたよって資料をね70部ぐらい吸ったの、コピー機で。親父に70部吸ってきてって言われたから。70部ってすごくない？3枚かける70部だから210枚紙を使ったけど、ジムの紙を。トレーナーに怒られちゃうよ。ジムの紙ないですよって。ナスケさん、ジムの紙使いすぎですよって怒られちゃうけど、まあ、しょうがないですねこれは。うん、いただきます。うん、よし、準備ができたのでこれから向かっていきます。まだ朝早いけどね、集合の2時間前だけど結構時間かかるからね、早く出て巻き込まれないようにしたら渋滞に。やっぱさ、ここに来て思うことってさ、何が一番さこの世の中だるいってさ、もう税金ね、税金がすごいね、とてもだるくて、これね書類昨日夜遅くまで書いてました。これをまあ税理士さんにね送らせていただきます。あとは税理士さんがやってくれるっていうから、これ投函してちょっと車で向かっていきます。よっしゃ。めちゃくちゃ寒いね最近。なんでこんな寒いの？ビビるぐらい寒いんだけど、なんか本当に手首ちぎれちゃうんじゃないかっていうぐらいさ、家出てもう数分だけどさ、あ、暗くなっちゃった。向かっていきます。今ね校舎のところに着きました。朝はねアミノ酸と炭水化物しか取ってないから、ちょっとねとりあえず野菜じゃないやビタミンも取ります。僕が少しでも徹底したいなと思ってるのは、まあアミノ酸、タンパク質系と炭水化物、それであとビタミン、この3つはね絶対取ろうって決めてます。どんなトップ選手でもやっぱりね、サプリメント何取ってますかっていうと、やっぱりねアミノ酸、そしてビタミンなんですよ。だからねビタミンはね絶対取ろうと思って、外出用と家用でね常備してる。ビタミンはね、僕減量期もそうだけど増量期も毎食食事の後にビタミンを取るっていうのを徹底してるから、こういうのをとりあえず欠かさずやるけど、他のところは別にちょっとブレてもタンパク質、炭水化物、ビタミン、この3つをねなるべくぶらさなければ僕は OK としてる。まあここは大事だよっていうことをね今日伝えたいし、まあそれ以上に完璧にやる必要はないし、継続することが必要だよっていうことをね今日はね野球部の後輩に伝えたい。後輩って言ってもさ誰も知らないんだけど一応ね資料ではね、食事の回数どのぐらい取ってますかとか、炭水化物取るべきタイミングは何ですかとか、いろいろねこうやって資料を準備して、これを選手にねちょっと Q&A 形式で一緒に考えてもらいながら、今日はね講義をやろうかなと思ってます。ありがたいですねこうやってね講義もねいろいろさせてくれるのは。僕のねこのナースケイズムじゃないですけど、メンタル面も含めて継続するっていうことが意外と簡単だっていうことをねみんなに知ってほしいです。やばい、野球部ゴミ拾いしてる。まあいいね、なんかこうやってさ誰にもさ目につかないところでサボらずやってますよ野球部が。目につくところでさ頑張るって簡単だけど、人の目につかないところで頑張るってさ一番難しいからね。すごい、これはね褒めたい。野球の大会って1試合1時間半かなって今ね野球部の講義みたいの行ってきて、まあ、ちょっと写真もね載ってると思うんですけど、まあ、結構ねいい感じに話してきました。今回は、まあ、食事について PFC とか、 PFC って知ってる？みたいな。ジムにいる人だったら、まあ、結構知ってる人の方が多いよみたいな話をして、意外とね、知らない人が多くて、で、本当にね、PFC のカロリーだったりとか、どのぐらいタンパク質取った方がいいのとか、炭水化物ってどうやって決めるのとか、そういう話をしてきたんですけど、まあ、めちゃくちゃみんなね、熱心にメモを取ってくれてて、すごい嬉しかったですね。で、最後なんか、脱いでもらっていいですかって言ってね、僕もさ、まあ筋肉あるからそれ脱ぎたいじゃん。うん。脱ぎたいよ、それは。まあ脱いだらさ、うわ、すげえみたいになって。
なんか久しぶりにこの筋肉に対する素の反応を聞いてさ、もうさ周りがさでかいわけ、山沢さんとかさ、もうめちゃくちゃでかい人ばっかりいるわけ、アクトレさんとかさ。だから僕の家でもさ、おーおー、まあその通りで、ね、まあナスケはちっちゃいやみたいなさやさんに言われるわけなんだけど、久しぶりに素のね筋肉を知らない人たちに筋肉を見てもらってちょっと嬉しかった今日朝からバナナとかタンパク質系とかしか取ってないから、今日はヘルシーなハンバーグがあるっての聞いたの。フレッシュネスハンバーガーっていうのがねあるらしいんだけど、まあそれをねちょっと飲んでみようか。あ、飲まないです。飲んだらもうピッコロみたいにバーンって出ちゃうから、フレッシュネスバーガーっていうのをねちょっとね買ってこようかなって思ってますこれから。でその前に食物繊維とかめちゃくちゃ入ってる完全養殖を入れてから、まあ、血糖値がね上がんないように、もしかしたらやっぱりヘルシーじゃない可能性もあるし、僕も正直ねそこまでカロリーとか見てなかったんだけど、フレッシュネスって言ってたし、ヘルシーなハンバーガーって何って調べたらフレッシュネスバーガーって出てきたのね。見た目はそんなにねヘルシーじゃなさそうだったけど、まあ、ヘルシーっていうからちょっと食べてみようかなと思って今日ね食べてみたいと思います。いやちょっと楽しみだね。久しぶりのハンバーガーです。1週間ぶりぐらい。ハンバーガーちょくちょく食べてんだけど、マックのハンバーガー以外を食べるっていうのがね結構久しぶりだから、ちょっとワクワクしてます。よしよしよし、見て、うわ匂いはね、この髪の匂いはマックと同じ。まあ、正直さ食のさ講義をしてきたんだけど、もうねその時の生徒にも言ったわけ、これ全部やるのは絶対無理だから1個でもいいからとりあえず継続してみてって、そしたら絶対強いチームになるからって、1個でもいいからって言ってね。僕ってやっぱりそういうスタンスなのよ。やっぱり 100% やるっていうよりかはもう 60% でもいい、もうなんなら 20% やってもいいの、 20% でもいいっていう。これね僕頼んだのはね見て、ローカーブ、これはねなんかね低糖質バンズっていうのに変えられたんですよね。フレッシュネスバーガー80円でね、あいくらだっけな、変えられたんだけど、うわっおい、え、やべえ、これめっちゃやばい、ちょっと待って、お腹ギルギル鳴り始めた。おいしいもの見るとね、うーわっ、えこれヘルシー、これヘルシーですか、待ってこれヘルシーなのかな。でも僕フレッシュネスバーガーってさちゃんと食べるの初めてかもしんない。ちょっとじゃあファーストインプレッションいただきます。うん、あ、お肉はすごい赤身っぽいね、赤身っぽいお肉と、パンもちょっとね低糖質パンだからかちょっとポソポソしてるけど美味しいわ。あれだね、野菜がすごいたくさん入ってるね、見てほら。でもさチーズがあるっていうのはそんなヘルシーじゃないと思うんだけど、チーズ美味しいね、普通にチーズ美味しいわ。うん、モスバーガーも結構さトマトみたいな味がすごい強くない、トマト味が強いっていうの。このフレッシュネスバーガーも結構トマト味が強いかもしれない。結構なんだろうな、味の中にちょっとスパイスな感じもあんの。うん、マスタードかケチャップで甘ったるくないけど確かに重くはないね、全然重くないからすごい食べやすいよ。ん？もうこんななくなっちゃった、待ってトマトが垂れちゃった、ダメダメダメ、これはねもったいない。うん、もうラストだ美味しいね、ハンバーグってなんでこんな美味しいんだろうね。ハンバーガーを考えたら天才だよね、パンでさでお肉を包むっていう、ただそれだけの単純な発想なのに、これは何年も続いてるわけじゃないですか、何百年だよね、もしかしたら発明してからさ何百年も経ってるけど、パンをお肉で挟んだだけだよ、それがみんななんか食べたいと思っちゃう、不思議だよね。だってこれ僕でもね、もしハンバーガーってものがなかったら発明できそうな感じだもんね。そのぐらいの単純なアイデアなのにこうやって何百年も続くっていうのはすごいよね。うん、チクチクチ、おいしい、すぐビタミン取りたがる。最近さ減量でビタミンの大切さに気づいてからさ、すぐビタミン取りたがるよね。うん、これ完璧、お水がないよ。ごちそうさまでした。ちなみにね今のねクラシックチーズバーガーって頼んだんですけど、低糖質使うと450キロカロリーもあんの。待って、脂質が 22.1 だと多くね
多いけど他の食事で調整しましょうってことですね。これ調整しろってことだね。タンパク質 26.5、 炭水化物 37.6 と、1個で450キロカロリーか。まあ、結構あるね。で脂質22でしょ。チーズの脂質とさ、ちょっとやっぱお肉も油あるよねきっと。まあ、そんな気はしますね。これ1個でストレス軽減できるのはいいよね。22でしょ脂質だから、僕だいたい1日 40g 脂質取るから他のところでカバーするって。これがね、食べちゃってうわもうダメだダメだって言ってね、ゴロゴロ転がってっちゃう、もうダメなね方に負のサイクルに行っちゃうのはやっぱり良くないから、まあ、そうじゃなければ僕は OK って思ってます。うん、し太らないよねやっぱり。僕も全然そういうの気をつけてから今回のオフは全然太ってないし、筋肉も大きくなってる気がする。よし、あの後ねフィットネスの忘年会にちょっと顔を出して、でブーちゃんとコウキさんも一緒に行ってたんで、その後3人でね将来について話してきました。そんなに大したことないです。この季節はねやっぱ忘年会が多いからね、とても大変だけど、今日はハンバーガーも食べたしさ、忘年会であんまり脂っこいものを食べないようにして、その後お寿司食べてすげえヘルシー、今日一日の食事的にはめちゃくちゃヘルシーだったんじゃないかなって思います。こんな感じでね忘年会ある日も僕はねこうやって過ごしてるし、全然ね体もねいい感じ、トレーニングもめっちゃいい感じで調子良かったです。マジでさ、問題なのがさ、1ヶ月後ぐらいにもう結婚式が迫ってるから、まあそこに向けてねちょっと体も調整したいなって思うし、やっぱり僕ライフスタイルをさ動画のコンテンツにしてるから、みんなにそういうライフスタイルも見てもらいたいし、こういうなんか僕の人生を、僕の YouTube チャンネルってさ最初アマチャンストーリーって言ってめちゃくちゃ中二病みたいな名前だったんだけど、僕の人生を見てもらいたいと思って YouTube 始めたのに、そういうのもね一緒になって皆さんとね人生を共にできたらなと思って今日も動画撮ってます。もうね11時になるし、ほら時間も遅いから、まあ、ちょっとだけね僕も仕事とかして、明日の朝ねなるべく気持ちよく仕事に入れるようにちょっとやって終わりにしていきます。ということで今回の動画以上になります。また次回の動画でお会いしましょう。さよなら。